の観覧場所としてスタッフがご案内いたします。その場でお待ちいただきますよう、本日エンジン始動を行う2010年ホンダはスーパー GT にそれまでの NSX-GT に変えて HSV、 これからのホンダのレーシングマシン作りの方向性とWoo!